大阪46の元メンバー、渡辺里香27が5日、自身のインスタグラムを更新。7日にオフィシャルサイトを開設することを発表した映像。渡辺里香、手書きの文字とキャラクター。2015年に欅坂46の1期生オーディションに合格した渡辺。2020年、欅坂46から大阪46にグループ名を改名。翌2021年12月、渡辺は大阪46から卒業していた。5日に更新したインスタグラムで渡辺は、ずっと準備を進めていたオフィシャルサイトが、ついに7分の9にオープンします、と発表。バル、続けて、ファンクラブのご案内も、改めて7日に発表したいと思います、と綴り、こだわりがたくさん詰まっている、可愛いサイトができたと思うので皆さんもう少し待っててください、と自身の名前や、オフィシャルサイト、という文字、可愛らしいキャラクターを書いている様子とともにファンに向けてメッセージを送った。バル、この投稿にファンからは、ずっと待っていたよ。7日が待ち遠しい、ファンクラブ絶対入る、お知らせ嬉しいです。7分の9のご案内楽しみにしております、など、期待するコメントが寄せられている。